それではスタートです。ドライバーズオンザトーン。さあ、若干雨がぱらついてきているが、決勝 A 面にはどう影響してくるのか。さあ、3番、5番、1番、6番にさあ、マシン飛び出てくることも十分考えられますので、点数金で鑑定されているお子さん等ですね、十分お気をつけください。さあ、5番、飯塚選手がトップに上がってきた。そして1番、加藤選手、2番手、3番手から6番、島崎選手も浮上。トップ集団は5番、1番、6番、10番という展開。さあ、経過時間40秒経過、お呼び出しお願いします。上グラフスプレッシュクラブです。1番、谷垣選手、2番、細江川選手、3番、丸山選手、4番、月選手、5番、工藤選手、6番、松田選手、7番、原選手、8番、内藤選手、9番、山本選手をお越しください。さあ、4分間の周回列が問われる決勝 A 面、1番、5番、6番と、さあ、トップ集団かなり接近戦のバトルを繰り広げている。さあ、現在トップはゼッケン1番、さあ、ブルー、蛍光イエロー、そしてホワイトからのゼッケン1番。さあ、すぐ後ろ、2番手ゼッケン5番、飯塚選手。さあ、トップにプッシュをしていく。さあ、ここで、2番手マシン、ホームプレート、コーナー側から乗り上げて、さあ、この間にゼッケン1番、加藤選手。さあ、2番手、話にかかりたいところ。さあ、2番手にはこの間、全員が入れ替わったが、ゼッケン6番、島崎選手が浮上。ラップタイム差1コーマー257。さあ、加藤選手、島崎選手、後藤選手、1番、6番、10番という展開。さあ、決勝へにどのマシンは優勝の実感フラッグを受けることができるのか。さあ、ここで突破線転倒。さあ、この間に全員が入れ替わる。6番、島崎選手がトップに浮上。さあ、3番、神野選手、そして10番、後藤選手という展開。経過時間はちょうど半分、折り返し地点の2分を経過していく。さあ、トップ3台は1秒以内で入ってきたが、ラップタイム差かなり接近戦。さあ、6番、そして10番、3番という展開。さあ、ここでトップ8、またもやつまずいた。さあ、9周目にしてトップが入れ替わる。さあ、3番、10番、4番と、ゼッケン3番、10番選手、トップ浮上。さあ、どのマシンが優勝するのか、決勝へメイン。かなり波乱含み。さあ、4番、松田選手が現在トップ。さあ、4番、3番。そして6番、島崎選手が再び3番手浮上。さあ、トップ集団、今、中央。さあ、ここで再びトップが選手の外れた。さあ、2番手のプレッシャーがすごかったでしょうか。さあ、3番、神野選手が、この周回トップで戻ってきた。時間は間もなく3分を経過。残り時間は1分を切ってくる。さあ、サイドバイサイドの激しいバトル決勝へに。さあ、どのマシンが優勝してもおかしくないか。さあ、3番、6番、4番、トップ3台は、さあ、ラップタイム差1コーマ267。若干差が広がってきているか。経過時間は3分20秒、残り時間40秒。さあ、マーシャルも大変ですが、ぜひ頑張ってください。さあ、残り時間もコンビニ速度少なくなっていく。時間は3分30秒経過。さあ、残り時間は30秒。さあ、トップマシン戻ってきて、周回これで14周。2番手、ゼッケン6番、島崎選手のラップタイム差1コーマー716。さあ、このままいけば優勝だ。逃げ切れるか。3分50秒経過。さあ、残り時間は10秒切ってきた。さあ、3番、6番、ほぼ同時。さあ、時間はここで4分を経過。続々とマシンがゴールインしてきます。さあ、9番、12番、11番、1番ゴールイン。さあ、そして戻ってきて、F104 グランプリ決勝へ。